ということで今回はこちらのジャンク定常庫を修理します。メーカーはコルボアでいいんですかね。型番が CL60 ってもんですね。PD 電源入力にも対応してるみたいです。分かっているジャンク理由は電源が入らない以外分かりません。箱の外観は先ほどの上、左側、右側、スマホにも対応してるみたいですね。で、正面。背面は何にもなし。結構綺麗な箱ですよね。では、開封していきます。箱の中にカバンが入ってますね。キャリングバッグはこんな感じですね。メーカーロゴが入ったキャリングバッグです。結構しっかりしていますね。で、左右に D 缶がついています。後ろは何にもないですね。底面も何にもないです。開けてみます。蓋部分に肩掛けの紐が入ってますね。で、中を出していきます。電源コード。これは AC アダプターですね。マニュアル。こちらもマニュアル。取り付け用の台座ですね、こちら。そして、リフレクター。何か。プラスチックですね、これ。そして、ライト本体。放送とか中身はこんな感じですね。AC アダプター、電源コード、マニュアルが2部、リフレクター。こちらは多分リフレクターの取り付けだと思います。本体取り付け用のクランプ。本体ですね。マニュアルは、こちらが日本語ですね。紙1枚ですね。こちらのマニュアルが英語ですね。なんかすごい取り付け方法ありますけどね。で、AC アダプター。20V の AC アダプターですね。4.5A。先がタイプ C になっています。しかしこの電源アダプター、PD には対応していないと思います。そのまま 20V 出力するタイプですね。PD 機器につなぐと多分燃えます。電源コードですね。いいタイプですね。こちらが本体ですね。LED があります。ヒートシンクもなかなかごついのがついてますよね。そして、反対側に操作パネル。タイプ C がついてますね。電源ボタンなどなど。六角形ですね。ストロボでいうモノブロックっていうやつですかね。しっかり技的がついてますね。PSE もあります。ということで、こちらを修理していきます。それでは動作確認をしていきます。まずは AC アダプターからですね。スイッチを入れてみます。インジケーターしっかり光りますね。インジケーターが光ってるので AC アダプター自体は大丈夫だと思います。この先に何かあるんでしょうね。接続してみます。なんかグラグラしますね、ここ。電源ボタン長押しで電源入るらしいんで、長押してみます。
入らないですね。このコネクタがグラグラなのは、今動かしたらなんかファン回り出しましたね。完全にこれは、この部分接触量起きてますね。でもこちら側は大丈夫な可能性ありますよね。20V 対応の PD アダプター持ってないんですよね。12V まで対応の PD アダプターを接続しました。ダイソーのものですね。700円のやつです。挿すと、ファン回りますね。コネクタは特に大丈夫そうですね。ぐらつきはあまりないです。電源を流してみます。つかないですね。20V に対して 12V なので、原因はこれだと思うんですけど、どうなんでしょうか。本体はとりあえず置いといて、これですね。このコネクタを見ていきます。こんな感じになってますね。この辺隙間空いちゃってる感じですね。触るとグラグラですね。先がおかしいですよね。こちらが正常な PD ケーブルですね。同時に持ってグラグラ具合が全然変わると思います。グラグラしていますよね。右側はしっかり。AC アダプターをまず修理してみて、ダメだったら本体ですかね。AC アダプターから 20V がしっかり出るか、この辺を切断して確認します。コネクタは内部が断線してしまっているので、あってもなくても変わらないです。後々コネクタは再利用できれば再利用したいですね。タイプ C のコネクタなんて持ってないですからね。ということでやっていきます。それでは 20V が出力か確認してみます。しっかり 20V 出てますね。ということは AC アダプターは無事ですね。無事というか、インジケーターランプがついて 20V しっかり出力しているので、この先のどれかが悪いってことですね。次はこのコネクターをばらしていきます。来ました。コネクタの先が取れてしまってるんでしょうね。こんな感じになってますね。コネクタがもう抜けてしまってますね。中で割れてしまってる感じですね。これは再利用無理ですね。端子が一部変形してますね。2箇所焼け焦げて溶けて断線してます。これは本体の中がダメかもしれないですね。ヒューズが飛んでるぐらいで治る可能性が高いですけど。制御基板まで行っててしまったらアウトです。こちらが本体ですね。外観はすごい綺麗なんですけどね。LED も無事に見えます。こちらを今度は分解してみます。ネジは背面に4箇所。正面に4箇所。素子の固定の2箇所は多分違うと思うんですけど、これはわからないです。
で操作パネル側が簡単に外れるといいんですけどね。止めますね。内部はこんな感じになっています。この部分が2箇所コネクタになっているので、分離できると思うので外します。こちら側が故障してそうな気がするんですよね。が、電源生成がこちらかもしれないですね。ここにヒューズがありますね。切れてはないですね。このヒューズじゃないですね。他にこちらの基板にヒューズらしきものがなさそうですよね。ということは、この操作パネル側ですね。こちら側に何かがある可能性が高いです。こんな感じで外れますね。この基板はメイン基板ですね。PWM の制御はこの辺にあります。見た感じ、焦げてる部分はないですね。ファンは回ってるので無事なのかどうなのかですね。とりあえずコネクタは無事そうですね。端子が焦げてるとかもなさそうです。基板自体がショートしてるか見てみます。ではショートがないか見てみます。ここにヒューズがあるので、ヒューズが切れてないですね。ヒューズは切れてないですね。コンデンサーはショートしてるかどうか。このコンデンサーショートしてますね。抵抗値が 0.71 しかないですね。これレギュレーターですね、多分。おそらくここが出力、入力、グラウンドですかね。なぜかグラウンドと出力がショートしてますね。原因はこの辺にありそうですね。ショートしてるのは確定なのでタイプ C をつないで発熱を見てみます。以前処理したサーマルカメラで発熱するかを見てみます。電源を入れます。今発熱したのがこの3端子レギュレーターと6本足のチップで、おそらく Bluetooth 基板のチップ、こちらの多分ダイオードですね。これが発熱してますね。第一目標はこの3端子レギュレーターが怪しそうですよね。と外していきます。ハンダゴテで外れるといいんですけどね。取れましたね。これがショートしてるかどうかですね。外した3端子レギュレーターを測ってみます。出力とグラウンド。違いそうですね。レギュレーターじゃないですね。ということは他に何かショートがあるんだと思います。
で、先ほどのコンデンサーが 1.2、先ほどのコンデンサーが約1オームしかないので、まだこの辺はショートしてるんだと思います。ショートしてるか通電で見ていきます。ショートしてますね。このコンデンサーはショートしてますね。次こちら。ショートしてますね。これ。このコンデンサー大丈夫ですね。次ここ。大丈夫です。大丈夫です。大丈夫ですね。これはこの裏にコンデンサーがあったので、ここはどうでしょう。大丈夫ですか。こちらを調べてみて、これ液晶の表示ドライバーですね。このピンアサインを見てみます。このモッド基板が何かわからないんですよね。チップからわかりますかね。こんな感じのチップが載っています。これを調べていきます。このチップは PHY6212 っていう Bluetooth チップですね。これは大丈夫だと願いたいんですけど、とりあえず、この3つのコンデンサーを外してみます。このコンデンサーはショートしてないですね。ということは、コンデンサーから上か下かで見てみます。下側ですね。こちら側は多分、こちら側まだですね。とりあえずこのコンデンサー元に戻しておきます。次は C15 外してみます。違いますね。C14 のコンデンサーを外してみます。関係ないですね。この状態で発熱している場所が他にあるか、サーマルカメラで見てみます。最初に言うって話ですよね。コネクタを挿して、電源を入れてみます。他に発熱している場所は1箇所だけですね。今発熱しているのは多分タイプ C のコントローラーですね。これは大丈夫だと思います。熱いうちに入らない温度なので、電源が入った状態で3端子レギュレーターの足に電圧が来ているか見ておきます。グラウンドと入力ですね。4.92V 来てますね。で、3.3 を作るので、ここに 5V が来てますね。この 3.3 がどこに行ってるかが問題ですね。ショート箇所の切り分けのために、このコイルを一度外してみます。こちら側がこちら。こちら側がこちらで繋がっています。で、2つとも外れました。これで切り分けができればいいんですけど、ショートがどうなったか見てみます。ここのショートが収まりましたね。
ということは、こちらとブランドはどうでしょう。大丈夫ですね。こちら側とブランド。Bluetooth の基板がいっちゃってますね。これは一番嫌なパターンですね。ひょっとするとこのチップだけ交換するという手もありますね。これだけ手に入るんですかね。Bluetooth のチップを試しに外してみます。Bluetooth のチップを外してショートが収まれば、こいつが早いですね。外れました。さあ、これで、ショートがどうなってるか。収まりましたね。で、故障してるのはこのチップですね。これを注文します。このチップ以外戻して電源入れてみますか。試しなので脱衣ついてますが、この状態で電源を入れて発熱するかを見てみます。では、発熱するか見てみます。特に変な発熱箇所ないですね。そもそも 5V はちゃんと出てるんでしょうか。あ、来てますね。5V と、こちらからは 3.3 が、約 3.3 ですね。出てますね。はい。時間かかりましたが、部品が到着しました。到着したのはいいんですが、このチップ、PHY6212 ですが、こちらどうやら ARM らしく、交換はしてみますが、修理はできないかもしれません。なぜかというと、制御プログラムは中に入っていて、これがショートしていると中のプログラムは取り出せない。取り出せない限り修理はできないということになります。もう一台あればいいんですが、安く出ていないので、制御プログラムを取り出して書き込める確証がない限り、もう一台購入するには厳しいものがあります。ということで、治らないかもしれませんが、やっていきます。そして、チップは、到着したチップはこんな感じですね。2個セットでした。1個600円ほどなので、2個で1200いくらですね。まあまあではないでしょうか。故障品との比較ですね。右側が故障品、左側は到着したものです。一緒ですよね。ちょっと見にくいですけどね。まずはじめに正常品とショートしたものを比較をしてみます。全く同じ接点を測ってショートしてるかショートしてないかですね。全く同じ数値であればショートしてない可能性があります。その方がありがたいですね。ということでやっていきます。ということで、右列の一番下と下から4番目がショートしてますね。正常品はどちらもショートはしてないですね。ここまでやってみましたが、制御プログラムの書き出しができないので、ここで終了ですね。書き込みはできるんですけどね、書き込み専用のソフトもあるんで。いや、残念ですね。ライト部分が故障した基板などが手に入ればなんとかなるかもしれませんが、あとは基板部分を作り直しですね。アナログダイヤルで
光の強さだけを変更できるように作るなどができるかもしれないですね。それは今回はなしにします。ということで今回修理失敗ですね。こんなこともありますね。このチャンネルでは今回のようなジャンク品修理の失敗や出会いをしています。内容がいいなと思ったらグッドボタン、また見たいなと思ったらチャンネル登録お願いします。それではまた。